クス、優しい瞑想の時間です。寝る前のほんの少しの時間、自分だけのために心を整えていきましょう。静かな場所で楽な姿勢になってください。目を閉じても開けたままでもどちらでも大丈夫です。それでは呼吸に意識を向けていきましょう。鼻からゆっくりと息を吸って、口からと長く吐き出しましょう。吸って吐いて、吸って吐いて、呼吸のたびに体の中に疲れや思考が優しく流れ出ていきます。もう一度吸って吐いて、吸って吐いて、今頭の中で考えていることをすべてこの川のせさらぎのように流していきましょう。そうです。いい感じです。もう一度吸って吐いて、それでは少しだけ自然の音を堪能してください。それでは体の力を一つずつ抜いていきましょう。頭のてっぺんからおでこ、目、まぶた、頬、表情が緩んでふわっと暖かくなります。首や肩、力が抜
私はここにいます。あなたはもう十分頑張りました。あなたは深く深く眠っても大丈夫です。あなたは私に守られています。安心してすべてを手放して眠りの中へ落ちて落ちてゆきます。ここからは言葉を少しず